でただいまよりアフタヌーンコンサートを開演させていただきます。最初の出演は福永千恵子さんによる琴の演奏をお楽しみください。それでは福永さん、よろしくお願いいたします。Thank you.
ていたのですが、お琴といえば桜ということなので、3曲目は2つの変奏曲という曲から桜をお聞かせしたいと思っております。一つ、池田信一郎さんが皆さんよくご存知の作曲家だと思いますけれども、茨城県の水戸市の出身で、大河ドラマとか、朝ドラとか映画音楽とかたくさん書いていらっしゃいますけれども、実はお琴とか尺八とか三味線の曲をたくさん書いていまして、私は池田さん の邦楽のお琴に関係する曲はほとんど弾いてまいりました。それで、なんか独特のお琴に対しての感性が終わりで、なかなか面白い曲は私の一つにコールだったんですけれど、これはちょっとすみません、今日はちょっとお休みさせていただいて、実は私の CD とか池田さん のこの間作品集の、邦楽器ばっかりの作品というコンサートが2月にありまして、その時にコールを弾いていまして、それが多分もうすぐ YouTube で流れることになると思いますので、できましたらそちらを弾いていただきたいなと思いまして、すみません、曲を歌わせていただきました。それから皆様のお手元にお届けした私の秋のコンサートの、予定なんですけれども、9月の16日にあります松下勲さんという方、作曲家の方なんですが、私より若い方なんですけれども、実は4年前に急逝されました芸大の、副学長でいらしたんですね。で、作曲はドイツ、芸大卒業した後ドイツで学ばれて、その方も、もちろん高低差の曲とかオペラとかあるんですけれども、邦楽の曲にたくさんありまして、私も一緒にドイツとか中国とかあちらこちらに、ね、ソ旅行に若い方と一緒に行っていました。で、実はどうしてこんな話をするかといいますと、彼の奥さんの土屋律子さんという方が、ピアニストなんですけど、有名な女優のピアニストなんですけれども、実は私と取手小学校の同級生のことですね。後から分かったんですけれども、で彼女松下さんが亡くなってから、彼の命日に9月の16日なんですけれども、コンサートをずっとしてらっしゃって、ちょうど生きてらしたら 70歳になられるので、ちょっとその宣伝をさせていただこうかなと思ってお話ししています。ここの場所なんですけれど、私は古い人間なんで、ここにあった小学校に取手小学校と、前は取手小学校があったここ土地なんですけど、多分この辺に校舎があって、1年生の頃はここら辺の校舎に行ったと思います。で、その取手小学校の同級生の、旦那様の松下勲さんということで、ちょっとお話しさせていただきたいと思います。では、ちょっと桜の連弾の方に移ります。
永さん、ありがとうございました。次の映像の準備ができるまで今しばらくお待ちください。